はい、皆さんおはようございます。桜坂です。今日はケアタルム旅行3日目です。今回はなんとケレダの中心地でショッピングをしたいと思います。イエーイ。これから早速車で向かいたいと思います。それではバモス。今中心地に行く前に近くのショッピングモールリベルプールに来ております。これからたい焼きのアイスがあるということで早速食べていきたいと思います。最終日の夜を迎えました。この3日間でね、いろんなところに出かけることができました。楽しんでいただけましたでしょうか。今後もこういう Vlog 系の、動画を撮っていこうと思うので、もし いいなって思ったり続けてほしいなって思った方はぜひ高評価とコメントどうぞよろしくお願いします。ここまでご覧いただきありがとうございました。高評価、チャンネル登録どうぞよろしくお願いします。それではアディオス。